明日は明日の風が吹く、冗談じゃねえっつんだ。頑張った甲斐があったな。ええ、限定数増やそう。はい。え、東京で過ごした20年、夢を追い続けたこの時間を俺は一生忘れない。俺の果たせなかった夢はさ、お前たちが実現してくれよ。遠い中から楽しみにしてるからな。じゃあな。いや、来てないよ。無口で不愛想、それが職人ってもんなんだ。それ自分で言うやつじゃないでしょ。今まで溜めたいろんな怒りの蓄積が俺にこういう暴言を吐かせてる、わかる？蓄積蓄積だよ。プロポーズの返事考えてくれた？うん、私なりにこの1週間ちゃんと考えた。そっか。おい、海を見ながらって見習って。これですね、東京03っぽくないコントを作れって。この塔の各階にいる猛者を倒してここまで登ってきたんだ。ここで負けるわけにはいかない。何を言ってる。ちょっとごめん、いい？な、うるせえな。なんだよ。え、あそこ右折できたよな。いや、あそこできないよ、確か。あ、そうだった。あ、できますね、右折します。ですよね。俺乗っかっちゃった、間違った情報に。悪魔に合うような、うん、あの音楽ってどんな音楽？ボサノバ？なんで？どこで？頭の中の君が離れない。